風の影響を受けない焚き火の方法。空気を取り入れる煙突を斜めから突き刺します。で、パイプがあれば、パイプで竹があれば、ここにぶっ込んで、横にぶっ込んで、ここから空気が入るようにセットします。燃えるものは